お疲れ様です。ほう。聞こえる。今日はね、打ってきました。帰り道に。それをちょっと、ここ3戦ぐらいの紙芝居をちょっと見せてからやろうかなと思っております。ガッ。寄せって思うだろう。こんばんは。フライドポテトですね。これはアイドルです。美味しそうですね。こんばんは。また炭水化物。これ前ですね。これ今日は食べてないんですけどね。これ唐揚げ定食ですね。うまそう、うまそう。お願いします。こんばんは。寝捨てろやめろ。これがですね、3回前のやつですね。11-21っていうね、こんなのが空いてるぞと。ここつけたのは私なんですが、加算133と。こんなんただやん。これを打ちますと4200からですね、まあ、こうなりますと6800で23-30。うん、美味しいって換金します。これは1万ちょい勝ちぐらいですかね。うめえな。ビエロケ。続きまして、これがですね、20-29っていうね、合算121。これが7陣空いたっていう台ですね。こんなの開くのか。これ打ちますと、せっこーこうなりますと、32-38でね、120と、合算。うまうま、これが16000勝ちですね。で、今日、帰り道に、ね、6時半ぐらいですか、行ったら、うんって。まあ、こっからつけたんですけど、僕がつけたのはここからですね、17-14からやったわけですよ。合算116の台を5連してた。手前ビッグ、あんじゃねあんじゃねって。なんか全然実もボロいしって。これ打ちますとこうなりますと30-29と、ね、合算110をキープしながら300まで回したぞと。俺が、投資8000と2番6000勝ちかな。ああ、ますますますサグラープロになるわ、俺。インチキ、インチキ。なあ、イラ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 。うまい、うまい。ほんと、この店ぬるすぎるわ。帰り道に2号くれるとか、アメトンか。まあ、これも、竹縄に。